先のちょっと黒いところ、プローブ見せてください。これは流れの、上流の方に向けて、測ることができます。で、中野区どれぐらいですかね、今で。ちょっと増水してる、増水ってことでもないんだけど、やや増水なんで、0.9前後ですね。0.9、単位を言ってください、ちゃんと。メーター毎秒です。そうですね。だから1メーター、1秒に90センチぐらい今流れてます。一応、鮭はだいたい体長1対40センチから50センチぐらいが、適度な流れなんで、今日は昨日の今朝方すごい降ったんで、ちょっと流れ低めです。本当はもうちょっとゆっくりの方が、鮭にとっては嬉しい、ちょうどいい流れになります。で、水深についても、鮭はあんまり深いところには産卵しません。深くてもこの膝ぐらいね、30センチぐらいのところで、今日これぐらいの水深は悪くなくて、ここ数日はちょっと渇水でかなりね、背中が見えるぐらいになってました。あとでこの砂利ね、そこの石よく見てください。本当はちょっと入れる深さだったらよかったんですけど、ちょっときついかもしれないんで、この辺も見えますよね。で、これが大体石のサイズでいうと中力サイズっていう中のレビってですね、中力サイズっていうのがあって、直径が16ミリから64ミリぐらいっていうふうに一応川屋さんはね、言ってると思います。大体これぐらいの鮭は後でちょっとゆっくり辺から見てもらいたいんだけど、静かに見てるとメスが産卵床を掘って卵を産んで大きな羽を手しかけるんですね。で、そのメスが掘る能力っていうのは、あんまりでかい石だと、こんな大きい石はひっくり返すことができませんよね。ひっくり返すことができないんで、この中力サイズがいっぱいあるところがいいと言われてます。それから今こういうところには砂がありますよね。大体2ミリ以下の、砂粒があるんですけど、この砂が過小の 30% 超えると鮭は産卵適してないと言われてます。ちょっとここ今多いかもしれませんけど、辺見るとそんなにないですよね。大体ここは枯れ木は、砂は 10% ぐらいと言われてます。ここはちょっと岸に近いんで多いから、ここでは実際産卵はしないわけですね。あっち側の方ですると思います。白いイクラ、これ死んだ卵です。生きてる卵はオレンジ色してるんですけど、これ誰か3人ぐらい一粒取ってください。誰か代表3人ぐらい。これは本来メスが掘って石の下にあるやつなんですけど、掘り返しして次に違うのが来て掘ってしまった場合にこうやって出てしまうんですね。でみんなで触ってごらん。硬くない？もうところで取っていいよ。回してみてください。非常に皆さんが食べるイメージからすると硬いですよね。これは卵を産卵した後真水に触れると卵膜、卵の膜に水分吸収して卵膜硬化っていう卵膜が硬くなるっていう現象が起きてこのようにガッチリになります。ですから石の下でも大丈夫だし、この後孵化場に行ったらもうすごい数の卵がボックス式孵化槽っていうのに重ねてられてると思うんですけど、こんだけ硬いからあんだけ卵が積み重なっても、悪さがされないと。いうので非常にカチカチになってます、ね。はい、ここまでで何か質問ないですか？